ひでおさん、こんにちは。こんにちは、うなちゃん。なんか、ひでおさんから動画届いたんだけど、これ何？ああ、それは極秘の計画ですよ。極秘の計画？はい。なんだ、それは。だから、極秘ですって。え、見ろってこと？そう、見たらわかるから。見たらわかる。今、じゃあ、見ていい？あ、いいですよ。ごめん、なんか、いきなり。うん、見ようとしちゃって。もう見るよ。俺見るからね。はい、いいですよ。喜んで。見させていただきます。よーい。はい、どうぞどうぞ。スタート。よう、うなちゃん。今日は、何の日か知っていますか？あ、8月2日は何の日でしょう、だって。そうです、そうです。俺の誕生日だよ。パンツの日です。あ、じゃあじゃあじゃあ、パンツの日か。そんなわけないでしょ。だよね。今日はうなちゃんのお誕生日です。そうだよ、俺の誕生日。そうです、そうです。そうだけど、イエーイ、喜んでくれてんの。パチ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 、なんか首めっちゃ動いてんの。ということで、いいから見て、うなちゃんにね、プレゼントを用意しました。プレゼント、僕と視聴者さんから、はい、愛を込めてボイスメッセージを送らせていただきます。ボイスメッセージ送れたの？声出したくない恥ずかしがりの人もいるので、その場合はね、いやいやいや、僕が代読しています。よろしくお願いします。いや、嘘かもしんない。ということで、いや、嘘なわけないでしょ。聞いていきましょう。ほんと？え、普通の人が喋ってるってこと？みんなが。そうですよ。嘘だろ、本当に一般の人が。うなちゃん誕生日おめでとうございます。これからもずっとお世話します。男の子や。うなきよ、うなちゃんお誕生日おめでとう。素敵な一年になりますように。なぎさ、代読してます。代読、恥ずかしい人は、恥ずかしい子がいたので、これからも応援しています。しょめこでした。うなちゃんお誕生日おめでとう。これからも応援しています。さっき猫ちゃんのなんだこれは、うさぎさんより可愛いでしょ。みんなが送ってくれたんですよ。僕が募集して。息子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 、うん、可愛いじゃん。可愛い。チュって何？チュもチュも書いてくれたよ。おめでとうございます。可愛いでしょ。これからも応援しています。これいいね。いつも楽しい動画、いいでしょ。一生懸命やったんですから、僕内緒で。大好きなうなちゃんへ。あ、うなちゃんとピカちゃんだ。おめでとう。うなちゃんに喜んでます。みんなで応援してるよ。みんなで頑張ったんだよ。チョコ&子供たち。かわいい。うなちゃん、お誕生日。かわいい、かわいい。おめでとう。毎日動画を見ることが楽しみであり。まだちょっと今見てるか、反応しない。これからも応援するよ。ちゃんと見てくださいよ、本当に。反応は最後でいいんですから。うなちゃん、お誕生日。噛み締めちゃダメだ。いつも動画見てます。ちょっと皆さんうるさい。頑張ってください。うなちゃんと、ケーキもらった。大好き。うなちゃん、お誕生日、おめでとうございます。これからも応援してます。え、それみんな素敵な一年にしてください。嘘でしょ、みんなにお願いして、画像と音声。いつも猫ちゃんと名前だよね。うなちゃんにも。そう、名前もちゃんとわかるようにってね、やったの。これからもひでおさんと仲良く喧嘩しながら楽しい動画を作ってください。応援してください。違うでしょ。上手。上手でしょ。お誕生日おめでとう。かわいい絵描いてある。ピナさんとあっち。そう。うなちゃん関係のイラストか、スプラにしてもらった。サザエが描いて描いてある。頑張ってください。かわいい。描いたね、これね。うなちゃん、お誕生日。ああ、ひでさんも映ってる。うなちゃんの。いいでしょ。大好きです。うなちゃんとひろさんが仲良しで大好きです。これからも応援してます。だんだんお誕生日おめでとう。なんかしんみりした音楽流れてきたから、ちょっとなんだろう、感動しちゃったような。うなちゃん誕生日おめでとう。うなちゃんお誕生日おめでとう。これからも応援します。ゆさまる娘、いつもうなちゃんの動画で元気もらってます。
またドラちゃんとピカさんの可愛い動画でも癒されています。これからも応援しています。パティパ。うなちゃんお誕生日おめでとう。もう BGM 泣かせてくるのずるいな、これな。うん、感動しちゃうの。はい。BGM も安定しそうなんですけど。いや、そんなことないよ。おめでとう。なんだ、ね、楽しい動画をありがとう。大好き、大好き。感動しちゃってるんですか？おめでとう。花ちゃん感動しちゃってますよ。うなちゃん、お誕生日。みんなすごいよ。絵描いたり、加工したりで。うなちゃん、お誕生日。そうそうそう、自分のイカちゃんと俺のイカちゃん。うなちゃんのおかげで、毎日ハッピーです。時々僕ですから。みおちゃん、混ざっちゃって。うなちゃん、人の誕生日。おめでとう。静かより。うなちゃん、お誕生日。わ、すごい。クレヨンか。ございます。うなちゃん、お誕生日。みんな上手ですから。いつも応援してる。ヒレオさんアンパンマンみたい。おい、それ悪口なの。違うよ。悪口じゃない、悪口じゃないわ。アンパンマンにしてそうだよ。怒られちゃう。うなちゃん、こんなに視聴者っているんだ。おめでとうございます。びっくりしたけど。だって、あれですよ、今回参加できなくて、すいませんみたいな人いっぱいいましたからね。あんま間に合わない人とか。そう、調子が悪くて取れない人とか。おめでとうございます。本当？いいこと言って。本当本当、もっといっぱいいましたよ。嬉しいな。嬉しいでしょ？イカミミニャンコ。いや、これだけでも相当多いで。おめでとう。だって普段はさ、うなちゃんの声はみんなに届くけど、みんなの声は直接は届かないじゃない。届かない、届かない。本当にいいとは思ってなかった。だからね、今回ね、こういう形にしたんですよ。うなちゃん、ハッピーバースデー。実際にいないからさ、見たことない。うん。ロボットと話してんじゃないのかな。うなちゃん、お誕生日。おすげえ。ね、トークイベントとかしない限り無理ですからね。そうね。うん。まあ、しても人来ないと思ってるからさ。来る来る。きっと来るよ。すごい。ひろゆさんがいっぱい。俺じゃないじゃん、これ。これ俺じゃないじゃん。なんか乗っ取られてるんですって。俺じゃないよ、今のは。面白いけどさ。うなちゃんの動画を見て、スプラの猛特訓してるよ。レイ、素敵な一年になりますように。二人一緒にいただきました、こちら。なんか僕も嬉しくなってきちゃった。タラちゃん&イクラより。うなちゃん、お誕生日おめでとう。これからも応援してくれる素敵な一年になりますように。カップルでも来たよ。お誕生日おめでとう。カップルでいい思い出だろう、カップルで。いいこといっぱいの。俺邪魔してない？邪魔じゃないかな？第三の男が。第三のね、しかも、彼氏じゃないよ。第三者。いいんですよ、彼氏も一緒にお祝いしてんですから。うなちゃんさん、お誕生日おめでとうございます。素敵な一年にしてください。応援しています。このカップ。おぉ。うなちゃん、ハッピーバースデー。一つ一つにコメントしたいけどね。うん。うなちゃん、お誕生日おめでとう。言いたいけどね。尺がね、尺があるから。そう、流れが早いですから。ちょっと、たくさんいたからね、詰めちゃってるので。これからも頑張ってください。応援しています。月曜日のラテ。すごいな。すごいですね。ラテだからラテなの。へぇ。これからも応援しています。ラテアートっぽかった。お誕生日おめでとう。ラテ飲みたいな。チョコより。うなちゃん、誕生日。あ、写真じゃん。僕は8月。あ、誕生日一緒じゃん、俺と。7歳になるよ。ね。ちゃん、ひでおさん、大好き。7歳だって。うなちゃん、7歳おめでとう。お誕生日。結構差あるな、俺と。これからも楽しく頑張ってね。チョコラと子供より。うなちゃん、ハピーバ、チキータ。うん、うなちゃんへ、お誕生日おめでとうございます。体調に気をつけて、これからも頑張ってください。いい一年になりますように、菜の花。あ、ローディングが始まりました。何？今回のこのお誕生日食事計画なんですけど、あ、ベリーキュートだね。僕のツイッターアカウントのサブアカをフォローしてくれている人たちの中で募集をしました。はい。今回参加できなかった方は、とても申し訳ないんですけど、まあ今後ね、機会があればよろしくお願いします。ということで、
僕と視聴者さんからうなちゃんへお誕生日プレゼントでした。おー、どうですかね、嬉しい。感想ぜひ聞きたいですね。感想を聞きたいと言われた。うなちゃんに感想でくれるといいなと思います。もう一人の僕に言われた。ということで、これからもこのチャンネルをよろしくお願い申し上げ、存じ上げございます。またねー、バイバーイ。どう、すごかったでしょ。お、すごいよ。すごいし、なんかちょっと泣きそうになっちゃったけど、ちょこちょこ出てくるよ、このでかい顔が。あの、僕のことを耐えさせてくれました。いや、もう本当におかしいでしょ。なんだろうね、あのメッセージね、書いてくれて編集して、多分お父さんもお母さんもね、もしかしたら親御さんの協力があったかもしれないし、子供たちもね、カップルもね、あとそれをね、まとめてくれたひれおさんもね、計画を立ててくれたひれおさんもね、そうです、そうです、ありがとうございます。いや、普通にすごかったよ、これすげえよ。すごかったでしょ。君たちすごいよ。あの、結構大変だったんですから、まとめんの。そうだった。あの、音のほら、大きさ一緒にしたりとかさ、画像サイズ合ってなかったら合わせたり頑張ったんですか。そう、そうか。裏話。裏話や。裏話。俺も裏話していい？はい。ツイッターのサバ買って言ったじゃん。はい。俺さ、フォロリコ送ったのにさ、通してくれない、ちょっと。なんこいつ、俺のこと通さねえんだよって思ってたけど、もしかしてそれで集めてたのか。そうですよ。だから、うなちゃんがね、フロリコ送ってきた時に、裏でね、やばいぞみんな来たぞ、極秘の計画バレるからみんなやべえぞって言ってね。そういうことか。言ってたんですから。なるほどな、はい。みんな急いでリプ消せっつって。僕へのリプ。そうか、そうか。そうですよ。そういうことだった。ああ、今判明したわ、はい。極秘ですから。なるほどね。はい、ありがとうね、でも。いいですよ。これプレゼント。後で泣くわ。今泣けし。いや今は喋ってる。今でしょ。でもこれね、あのね、はい、辛い時見れるのでね、データとして残ってるのいいことですね。永久保存版でお願いします。そう。いや、もう協力してくれた方ありがとう。協力できなかった方もね、多分、俺の心にはきっと届いております。本当にいるかはわからないけど。いるいる。ほんと？はい、いますよ。あ、よかったよ。ありがとう、平尾さん。おー、いいですよ。じゃあ、おやすみ。じゃあ、おめでとうございました。俺、この後泣くからさ。はい、じゃあ、さよなら。うん。さよなら。ありがとう。